勝負するゲームだ。俺もわざとらしいアクションで湧く、しょうもないことでもない、いつものことだけどなんとなく楽しく、思い思いのコースでランキング競ったわけで、わけもなく分かち合う話題があるんだ。点数だけじゃない、あれは一体何だろうと考える。得るものは分からないままに、ままあることかと片付けて再度クレジット入れた後はオールソングだから、何回でも乗れるの上回り、気づいたら見えなくなっていた夢はごめん、ろくに叩けないからつまらないと思ったわけで、よく見てみれば考えられたものだ、参考になるね。難しく当たることないんだけど、なんとなくひねくれた僕らのイメージがあるからなんだろうか、いつものノーマルモード諦めるの今は合わないよ、どうには行けばどうでいいの、そう明らかなことがあるだろう、そうあるべき。時は過ぎていろいろと変わったんだけど、あの時のあいつはあのままで走っている、気が浮いくれずと入れたらブラウンカーの向こうで踊る、シルエットが見応えと揺らいで惑わす、何かしら変わったことといえば明らかではあるけど言えないこと、言葉にするには思い思い、思いのかけらにしがみついて駆け出すスクラッチもどこか錆びついたような手応えで、 SDGs もノーマルだらけ、なんと言いかないまま触れてもれない、最後にフェードアウトするエンディング、残りっぽいスピーカーから出る曇った音、メンテを忘れたコンソール、毎度毎度自分が一位をリザルト、今までのこいつを思い出してみるけど、こうして触れ合える時間は多分わずか、そのうち少ない機会がさらに少なくなっていく気がする、そうなる前にもう一度自分自身で発揮させよう、今でもまだ覚えているのかを、今でもちゃんと言えるのかどうかを、あの音あの木あのターンテーブル、あのエフェクトあのムービー、あの声あの場所あの仲間あの人、あの頃に覚えてたあの攻略法、あの曲あのテンポ、あの殺し屋のフリーゾーン、全て思い出せるよ、全部思い出せるよ。